木曜と土曜2日間の予選日にセナは絶不調ともいえる状態にあった。まず木曜のフリー走行で大クラッシュしていた。1コーナーサンデボーテでマシンが踊った。電子制御の故障だった。さらに土曜の予選中、試験員の侵入で大きく体勢を乱してエスケープゾーンへ。それでもなんとか予選3番手につけた。